今日は急遽休みになって仕事がで、家で一人でご飯食べるのもねなんか寂しいので、外へご飯を食べに来ました。いつもと違って、いつもはね時間制限がね昼時間であるので、こう小さい枝をこうなんていうかちまちまと燃やしてさっさと撤収っていう感じなんですけど、今日はね煙土がないので割と大きめの薪をねドカッと乗っけて、ゆっくり火が消えるのもねゆっくり待てるので、のんびりね夕方までかけて昼ご飯を食べて帰ろうと思います。うまそう。いただきます。うん、うまい。うまい。食ってまいたけ食う。うまい。
うん